第2回パチンコパチプロナンバーワン決定戦。はい、意外に2回目が早く、はい、来ちゃいましたが、はい、はい、僕ここにいていいんですか。いや本当ですよ。いやいやいや、第1回目、はい、最下位でね、はい、全く見せ場なく呼ばれないと思ってたんですよね僕今日はルール的には前回と一緒で、ですね、ちょっと聞いてないんですよ、うん、僕も。え、で最近打った機種。あ、何最近打ったのは。僕昨日スロットの北斗打ちましたね。おう、ということは今日はスロットの北斗行けと。そういうことなの。あ、そういうこと、 あ、最近打ったのを今日打つということ。はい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 。あ、北斗ですね。僕は刑事打ちました。一昨日刑事打ちました。これでもさ、これここを変えちゃいけないんだよね。最近打ったのをごまかしてというか、はい、今日打ちたい台に、はい、切り替えちゃダメなんだよね。ダメです正直に。僕はね、最近最近どころかここずっとミリオンごとしか打ってない。うん、そうですよね。そのイメージしかないです。ミリオンごとしかイメージがないんで。っていうことで、一番出た人が優勝。はい、サーマ勝負ってことですね。え、じゃあ何、北斗、ケイジ、ゴッドっていうこと。でもそれが取れなかったらしょうがない。今日すごいお客さんが。まあお客さん多いですからね。めちゃめちゃ多い。取れない可能性あるからね。うん、まあ、取れなかった場合は、うん、遡っていいですか。そうですね。あ、新しいの準備。わかりました。第1回優勝者のガッキーさんから手紙を。そう、手紙。優勝者のガッキーがいないじゃないですか。そうか、そうか。僕普通に立ってますけど、優勝者のガッキーいないのにナンバーワンをまた決めようとしてる。おかしな話ですよ。いっぱいナンバーワン出てきますよ。来てますね、はいはい、ちょっとガッキーから手紙が。読みましょうか。はい、皆さんこんにちは、ガッキーです。第2回収録おめでとうございます。今回は別収録ありまして参加できずに申し訳ないです。前回に優勝者なのに出た天狗ですね、これ。あ、完全にわざわざ別収録があるとかいらないじゃないですか。売れっ子アピールですよ、これ。いやらしい。今回はプレイガイド福岡編集部からポポ編集長が参加すると聞いています。はい、メンバー的に心配ですが、いい絵が撮れることを願ってます。わー、ちょっといやらしいな。それではお体には気をつけて、あとお財布の中身にも気をつけて、かっこ笑い。うわ、ではまた、かっこ笑いですよ。かっこ笑い来たね、ほんと。まあでも楽器に同意する部分はね、メンバー的に心配なのは心配ですよ。いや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 、福岡から来たんですよ、僕。いや、福岡から来たから何なの。朝4時起きですよ。いや、そんな知りません、そんな。まあ、とりあえず、はい、オープニングでぐだぐだ喋っててもしょうがない。はい、実践に行きましょう。はい、じゃあ早速、実践の方行ってみたいと思います。はい、はい、さあ、じゃあ僕はミリゴット行きたいと思います。もう今日この万枚超えをね、今日目指して出発したいと思います。行くぞ。朝は結構大事やからね。僕はオープニングで宣言した通り、パチプロ北斗の県に来ました。回し始めてレア子役等も引いてるんですけど、まあ、これはジャックスイカで今カウントをされてます。朝一ですね、ベルが揃って青ランプ点灯で高額だったんですよ。今多分落ちちゃってるんですけど、なんで変更の可能性があると。ここは任せた。正義又橋剣王なので、ちょっとこの台で様子を見ながら頑張りたいと思います。はい、私は狙い通りというか指定通り花の刑事座っております。まあ、刑事自体が非常に判別要素が少ないので、まあボーナスの出現率と、あと ART の初当たりですね、その辺を見ながらちょっと探していきたいなと思ってます。はい、ですね、今29って表示されてるんですけど、これが強スイカ、弱スイカ、強スイカで、ジャギステージに移行してのチャンス目です。結構ですね、多分高額に、またチャンスですね、高額に上がって引けてるんじゃないかなと思うんですよね。お、枠光ってますね。
ルに発展してもジャギかなと思ったんですけど、貴様は長く生きすぎた。はい、本日一発目、183回転で、投資が250枚っていうところです。今のところレア子役のうちもいいので、まあこれで頑張っていきたいなっていうところになります。じゃあ頑張ります。見てください、投資が400枚、さっきチャンス目 B を引いてご覧の通りキセル、これはちょっと当たってくれないと困ります。びっくりした、伊達やった時も当たらんのかと思った。キュンキュン言ったけどね。出ました、400枚でビッグボーナス。初ビッグです。まあ、できればね、これでね、すんなり7を揃えて ART に打ち込みたいところですけど、これがまたなかなか揃わないんですよね、ステージ。おぉ、キセル出ました。これ外れる時あるよね。ほら言ったやん。あ、悔しい悔しい、今のは悔しい。まあビッグ5のセリフも普通通りというところですね。あー、ちょっとさっきのが悔やまれる。あっさりと単発終了と。まあまあそういうことも多いでですね、北斗は。で、ART が終わって2ゲームぐらいで中段チェリーを引いたんですが、まあ現状ヒットしてないので、まあ降格にはいなかったかなというところです。さあ3台目に移動したんですけど、12ゲームで新年入りました。ただちょっと何も引いてないし、エース的に、あ、新年ステージってリーチがキンキ来るようであれば期待できるんですけど、何か引け、お、風流れた、もう上がったかもしれん。おお、次ゲームで1ゲームで終わる。あ、1ゲームで終わる。ただあの1ゲームでブラックアウトが終わるとモードが高い可能性が非常に高いです。もう一丁中引けって、頑張れ中引け。いやー、死んで落ちた。ちょっとあんまり投資がかさむとね、取り返せなくなるからですね。もうゴッドで取り返すしかなくなるから、ちょっとそうなると厳しくなってくるんですけど。おー、斜め上がってろ。おお、斜め気なの次ゲームですよ、これ。うわ、これ当たった、これ当たった、これ斜めに転売するんじゃないですか、枠揺れから。ほら当たった、よし、射止めた、よし行け。200ゲームスタートとかで始まってくんないですかね。
アポロンが一回も出てないから判断がつかないですけど、やりれば、ほい、いやー、お、完璧じゃないですか。この200ゲームを連射させましょう。さっきですね、着水感を引いて、そこから歌舞伎ゾーンに入って連続演出に発展してます。あら、でもチャンスだとは思うんですけどね。おっしゃ、行きました。 ART でしょう。あ、やっと行けた、行けました。なんとか持ちコインで行くことができました。で、これもですね、初あたりに設定差があるんで、なかなかいい状況だと思います。まあ、あとはこれがどんだけ続いてくれるか、上乗せするか、ここから引きの勝負ですね。何事もなく、レアな子役を引くことなく終わりそうです。お、チャンス。お、これは行ってくれるでしょう。マジで。うわー、今行ってほしかったな。やばい、弱い、弱い、やばい。おーい、あー、ダメだ。すごいっすね。さっきの ART は普通に終わりまして、今リールロックして、弱水化の形になったので、これはおそらくもう確定だと思います。まあまあ、よしとしましょう。ちなみに歌舞伎ゾーン中だったんで、もしかしたらエアルティ残ってるかもしれない。まあ、まだチャンスなんで頑張ります。7つの傷の男が現れるようです。チェリーですね。ちょっとまだ今日日夜引けてないんで。おっ、来ましたね。ちょっとまあ高額じゃなくても 25% というところで、そろそろ2回目の箱当たりが欲しいなっていうところです。はい、先ほどの集団チェリーから、2回目の ART ですね。今回ケンシロウが黄色なんで、さっきよりはいいんじゃないかなみたいな気はするんですけどね。300回転で2回目の箱当たりなんで、現状投資が追加投資で400枚っていうところになります。ART になるとレア子役が引けない病みたいな感じですね。もう、まあ、とりあえずチャンスアップ。お願いします。食らう。あー、ケンシロウ、どんの力はその程度。
つ目なんとか、なんとか継続おろリプレイ外れとんの30ゲームはい、今日初めての1回目の連打しろあのあと30ゲームもう1回乗せまして今残りゲーム数64あ、意外に伸びるまあ30いけば上等ですよねちょっとこの流れで93ゲームになったんで頑張りたいと思います今6連おー来た7連目これは乗っけててほしい頼むいやー弱いなエースがあーダメだセット数乗らなかったああセット数は乗らなかったですねまあでも今投資が1050枚なんで半分返ってきましたねよしこれが200だったらでかいですけどねほいほいああ100かまあでも連射した OK いやでも今日ちょっとゴッドの島がかなりいいですよこれお祭り島の予感があるけど今ですねリールロックして、金屏風が出たんですけど2段階で終わっちゃいましたなんでこれチャンス目 A ですかね叩く的になるよりまあまあこれは当たるんでしょうけどしれっと追加投資100枚してますあ早く波に乗りたいですそれにはまずこれで7を揃えないとですねちょっともう一回キセルを見ちゃいますよ何事もなく7が揃うわけでもなく終了しましたではしっかりとついてまいれ、まあ、いつも通りのコメントですねお極め歌舞伎ゾーンにあこれはでもチャンスありますね極めはちょっと期待していいでしょう、まあ、結構外れますけどねこれも極め歌舞伎ゾーン2連発です1回目さっきの極め歌舞伎ゾーンが外れて、すぐ強スイッカー引いたんですよねそこからまた極めに入りましたほとんどこそダメかダメだろあこれはちょっとチャンスアップになりました頭離す離せ早く引き付け頭離すよっしゃよかった離せ助かったありがとうございます ART2 回目ですね初当たりさっきからですね通常時に結構強い跳躍引くのでここで引きたいんですけど本当は今さっき木75連から10ゲーム乗ってたんですけどこれ3回目の回転しかも雷エースがあったんでちょっと熱い
これ当たった。よし。乗せた。あら。なんか引いた。いや、いい感じですよこれ。さあ今2セット目が終わりました。もうさっきの2セット目でね、1セット乗してるんで、次は必ず連チャンします。ポセイドンとかゼウスステージとかいかないですね。あー、18枚しか取れてないです。暴言あるけんですね、ケージは。待って、あー、ダメだ。あー、もうダメだ。一応45枚までは増えましたんで、もうそれでいいでしょう。もうボーナスだって、あー、もう全く一回もチャンスとなる公約を引けてないんで、ちょっとタイミングは良くないですね。かといって初当たりも2回引いてるんで、まあまあやめるわけにもいかず、まあちょっと頑張りますよ。さあ、なんだかんだで230ゲーム回せまして、これから3回目ですね。結構まあジャックスイコとかでコマコマ乗ったんですよね。あ、ちょっと良くないですね。禁止、鬼の力を背負って、3セット目いい感じです。僕が終了しました。おい、ラスト、バード持って、いやー、誰か、うわー、もう落ちる。あー、ヨネちゃん、まあでも最初が200ゲームだったんでね、結構枚数増えました。これで投資分はもう返ってきましたね。ちょっとこれもすごい気になるんですが、僕最初打ってた台が1回他のお客さんが僕抜いた後に打って当たってるんですが、どうもねリプさんで当たったっぽいんですよね。で僕2回リプさん引いて、だから3回目の多分リプさんなんですよ。3分の1で当たってる。それで200ゲームスタートだったんで、その200ゲームスタートの条件は一緒なんですよね。ちょっとこっちを打ってみたい。ちょっとこっち移動します。全然悪くないと思うんですけど、なんか今日タイミングが全く合わないんで、ちょっと違う台に行こうかなと思ってます。多分ね、上の方だと思うんですけどね。はい、パチンコの北斗に移動してきました。でこの前打った時はですね、2連引いて、その後ハマってまた2連引いてみたいな、全然80パー行かせなかったんで、ちょっと今日はね、出しちゃいたいと思います。いやー、ちょっとこれで逆転しないと厳しいでしょうね。はい、バトル8回とりあえずですね、1000枚取れまして終了と。まあ復活するかもしれないんですけど、楽しかったです。レア子役のうちもいいんで、結構期待できるかなと思いますので、しばらくこの台で粘ります。さあ前半戦が終わりましたけども、はい、皆さんどんな感じでしょうか。デペ君は
僕は結構まあまあまあいい感じですね、北斗北斗北斗売ってるんですけど今一応浮いてますね。えであのいい感じなのちょっと初当たり重いかなっていう感じなんですけど、まあ、あの1回 ART が結構続いてくれて、もうパーッと出たかなっていう感じですね。なるほど、粘る価値はあるかなと。しばらく粘る感じ、はい、さあそして今中段チェリー放置してきてるんで、いやらしい、いやらしい、いやらしい、いいとこで降りてきたわけね。やめてきてます。山野さんはどうなんですか。僕はマゴット売ってまして、はいはいはい、マゴット1050枚投資、マゴットで1050枚なんて久々ですよ。投資が1050枚に積んでる。めちゃめちゃいい。絶好調ですか。もう絶好調どころじゃない。もうウキウキよ本当に。こんな楽な展開ない。しかも、はい、1000枚ぐらい持ってるから本当にゴットね、はい。ちょっともしかしたら島全体が素晴らしいかもしれない今日。マジっすか。周りの挙動もいいし。僕3台打ったんですけど、はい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 、そのうちあの角台と角2で角2 で、はいはい、連チャンさせたんですけど、角台もやっぱり良さそうで、今ちょっとそこねうろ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 フラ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 どっちにしようか本当に迷ってる感じ。今一回角に戻ってるんですけど、また角2に戻る可能性もある。はい、はい、ゴッドがいいんですね。美女2人が並んでる感じ。角と角2にどっちの美女がいいかなみたいな。今ちょっと探ってるとかちゃんと2と追って1ともえみたいな。やめてや、やめてや。ありますね、ありますね。まあ見ときなさい。そうか、ゴッドがいいなら僕もゴッド行こうかな。いやちょっと待って、ちょっと待って、はい、ちょっと待って、はい、ミリオンゴッドはいつ売ったの。ミリオンゴッドはですね、出たての頃売ったので戻ってきたらいかん。ダメですか。ミリオンゴッド来たらいかん。それはそこまで行くまでにいくら投資するかっていう ルール完全無視でしょそれ。まあ、ケージで750枚投資して、はい、まあまあ展開がですね悪かったんですけど、台自体は良かったのかなと、うん、で ART も入ってましたよね。もう初当たりも2回引いてたんで、ただもう何もなくスルーしちゃったんで、もうちょっと違うなと思って。北斗5とか怖すぎますよね。当たっちゃうと一発で出るもんね。もう一気に僕らあるもんね。もうそれしか狙ってないですよね。ただでもあれよ、これやっぱ最下位になったら結構辛い罰ゲーム、この間てっぺいくんが受けましたけど、はい、ちょっと罰ゲームある可能性あるから、ね、ちょっと待ってくださいよ。いや本当よ、聞いてないです、聞いてないです。いやそれはもう福岡から来て、そんな罰ゲームして帰る。何をさせられるんですかそれ。みたいな話になる。うわ、もう踏んだり蹴ったりじゃないですか。そうですよ。もうまあ後半どうなるかですけども、そうですね、もうちょっとこっから内緒にしようか。もうお互いの台行き来とかもやめようよ。もうじゃあもう座って離れないですよ、うん、台から。いいですよ、いいですよ。怖いな。よし、じゃあ後半戦行きましょうかね。なんか時間がないから俺には。調子いいですね今日。行くよ。パチプレ TV からオリジナル動画、もちろんプレイガイドエンジェルスの限定動画も見せちゃいます。ぜひご覧あれ。